震度2、釧路沖マグニチュード緊急3.5、地震速報最大震度2、マグニチュード3.7。第3波受信。信号。マグニチュード釧路3.8。深さ 40km。現在地の予想震度。0.0。震度0猶予時間は未120満、秒以上十勝、釧路、日高。震度2、根室、釧路、震度1、十勝。東京23区付近に S 波が到達します。5、4、3、2、1、到達。最大震度2の地震が発生しました。